はい、ですね、今日はね、久々にね、焚き火でもね、して帰ろうかと思いまして、うん、焚き火台はファイヤーボックスです。いや、ファイヤーボックスいいですね、やっぱりね。ちょっとね、いろいろ、キャンプ道具もね、整理をして、ちょっとファイヤーボックスも考えたんですよね。どうしようかな。うーん、処分しようかなと思ったんですけど、やっぱりね、多分好きな焚き火台なんで、残してますけど、もう定番ですもんね、もう僕の中では。